なんやねん、針ないとこかじりやがってこいつ。よらぁ、おっ、でっか、でっか、めっちゃでかいの来た今。来たんちゃん、ほら、ほら、食え、食え、でかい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 。よっしゃ、今回生き原モンスター出現。全国からモンスターバスを求め強者たちが集う奈良県生き原団。梅雨、連日雨が降り続いていた。結構土砂降り降ってたんで、ここ1週間、まあ、水位も回復していい感じの濁り入ってるかなと思って来たんですけど、ドクリアです。ドクリア、ドクリアで、まあこれぐらいの水質で別にこれまでも釣っては来てるけど、どうしても苦手意識だけが残ってるんで、ちょっとこの水きれいすぎてやばいなっていう感じ。まあ雨も降ってるし、プラス要素しかないんですけど、今のところ全く釣れる気がしない。まあじっくり釣らなあかんのやろなと思うんですけど、またあの証拠もなくでかいルアーたちを持ってきてるんで、投げてまうやろうなという感じ。今度こそノーフィッシュかもしれんというのがこの初日の朝の印象ですね。行ってきます。頑張って。はい。クリアウォーターを苦手とする奥村、ノーフィッシュを覚悟しながらもジャイアントベイトをメインに今回も展開するというハイリスクすぎるチャレンジ。最初にやってきたのは下流域本湖のトボト谷。ボートデッキにはジャイアントベイトが並ぶ。これでモンスターを狙う。朝一手にしたのはジャイアントベイトのギラギラ攻撃。強烈なフラッシングでバスを誘い出す。バスが追ってきたもん見えへんな。空には分厚い雨雲。もう少し明るさが欲しい。あ、追ってきたわ。うん、まあまあでかいよ。また証拠もなくエイトトラップス。今日はバラムも持ってきたよ。いいですか。うん。もらいます？いや、わからん。まあまあでかかったけどな。またもやジャイアントベイトにチェイスしてきた。ちょっと浮き合った今。まだおる。マジで。いや、また釣れてへんけど、楽しすぎねんけど。めっちゃ食いそうこいつ。やば。惜しい。
惜しい。マジ食うやんこれ。今ポコンって尻尾だけ食うよってんけどな、ね、惜しい。くそ。リプレイ。惜しい。くそ。完全に食っていただけに、このバイト悔やまれる。6時ぐらいあったな。ああ朝一の数頭目からいきなりこんなことになるってことは尻つぼみな結果になるかもしれない。いや、それは何や朝だけかい。でもこんだけ水くりゃでも別に普通に反応してくれるね。そんな心配することないんかな。クリアウォーターでも高反応を見せる池原バス。この勢いでバスを手にしたい。インレットに近づく。コードネームバスにルアーチェンジ。全長29センチ、体高もあるリアルなボディがテリトリー意識の高いバスを刺激する。インレットを離れ、バスがいたポイントをもう一度チェック。置いといて。バスを発見。すぐさまエイトトラップを仕掛ける。奥村がルアーチェンジをしようとした瞬間、ほら見に来て、いける。水中に使っていたギラギラ攻撃にバスが近づいてきた。慌ててロッドを持ち、今度は長めのストロークでバスを誘ってみる。どの瞬間に食おうって思うんだろうな。動きないやったらどっか行ってよ。もう一度ルアーを止めてみる。うわ、なんやねん、針ないとこかじりやがってこいつ。見たび試してみた。惜しい。
あ、ちょっとこれもうほんま本気食いじゃないからね、もっと猛スピードで来てバーンって食ったら大丈夫だけど、スーッと見に来てなんか半信半疑でカプってやってるから、まあちょっと食わすの難しいかもね。もう止めた時しか見に来ひんからもうしゃあないよな。ギラギラ攻撃を止めた時近づいてくるバス、そろそろ決着をつけたい。ヒットだ。奥村は冷静にランディングへ持ち込む。もうだ、もうだ。頭らへんをかじってケツフックがここにかかったって感じで、オッケー。口でかいな。気になるサイズ測ってみる。1?1です。口閉じで61センチ。見よ、これが池原モンスターだ。ちょっと細かったけど、けどまあこの釣りで釣れたからいいよ、うん。まあ、ぶっちゃけそのサイズにはそんな感動してへんねんけど、あのまあこのギラギラ攻撃でエイトトラップっていう、はい、まあ、食うのが見えるから面白いよね。そのずっと食うまでのプロセスも魚の反応が見えて、いきなり食っちゃったっていうよりもこう動かし方でとかこのストロークで魚の反応が変わってくるっていうのは、どうやって釣ったのか、どうしたら釣れるのか知りたい方は釣りビジョンクラブをチェック。クラブ会員にはもっと釣りが楽しくなるスペシャルな特典が盛りだくさん。釣りビジョンクラブ。